いていきましょう、はい。ハンドルネームワッショイさんからいただきました。ありがとうございます、僕は高校で剣道をやっているのですが、あら、副顧問の女教師に、うん、僕が気になっている女の子を知られてしまいました。何かにつけてはそのことをいじってきます、この先生に対してどんな反撃をすればいいですか。トシ君、花ちゃんだけが頼りです。あ、ということですね。そうなんですか。これが、あ、じゃあいじられるのがちょっと嫌なんだね。そうだね。なるほど。まあでもそっか、まあ先生だしね、同級生のね、友達とかだったらまだね、相談とかなできるかもしれないけどね。確かに、僕は真剣なんですって一回言ってみたら、おいいんじゃない。そしたらなんかその先生もおおキュンってなるかもしれない。え先生がキュンってなる。うん、なんかそういう青春時代を、そうよね、送ってるのよね、ってなるかもしれない。私見て見ぬふりをするわ、うん、または協力するわ、うん、になるかもしれない。なるかもしれない。もう副顧問の女教師っていう先生はおいくつぐらいなんでしょうね、うんうん、でも若いじゃないですか。若いのかな、花ちゃんぐらい、ね、おう先生どうする、花ちゃんがもし、うん、剣道の副顧問で、うん、そのやってる子が、うんうんうん、好きな子がいるっていうのを知っちゃって、うんうん、こっそりモヤモヤしてる場合、こっそり応援する、うん、で、なんだろう、でもだっていじってくんだもんね。あ、そうだそうだよね。だからいじってくるか、その女副顧問の先生は、うんうん、毎回毎回わしゃくん、うんうん、今日はどうなのっつってね。なんかでもけしかけたくなっちゃうんでしょうね、きっと。ああ、それもそうなんだろうね、うん、きっと、うん、多分楽しいんだと思うよ。そうだね、その先生も、うん、ただワッション君は反撃したいんだよね、うん、あ、そうだ、反撃か反撃か、難しい。先生役、生徒役。あ、じゃあトシ君がワッション君で、僕がワッション君だとして、私が先生、うん、はい、トシ君、1、2、あ、花澤先生、何ですか。なんかさっきあの子廊下撮ってたよ、いいの行かなくて。あ、自分はそうっすね、うん、あの、うん、先生のことも気になってるみたい。おや先生のこと、ん、あの子のこと花澤先生って彼氏とかいるんですか。おやおや。いないです、いないけど、いやいや、あの子のこと好きって言ってたでしょ。はい、うん、でもそうやってけしかけてくる花澤先生のことを見てたら、なんか花澤先生のこともちょっと。あれ先生、風邪ですか。花澤先生、風邪ひきましたか。先生、ハレンチ生徒だよ。どっか行きたまえよ。もうまとめよう。はい、じゃあトシ君まとめてください。ハレンチ生徒にはなるな。違う、はい、それトシ君が言ったよ。やった、もう、まあ、そうですね、ハレンチ生徒にじゃあならないように気をつけて。だから一途にね、はい、追っかけ続けてください。はい、あ、なんか終わりらしいですよ。終わりらしいですか、このコーナー。はい、というわけで皆さんも何か悩んでること、困ってることがあったらどんどんメール送ってください。以上、平和的解決のコーナーでゲスでした。はなちゃん、デュララジかける2